カエルは胃を吐き出して手洗いする？昔いたカエルは異物を飲み込むと口から胃を吐き出して洗ってからまた飲み込む。カエルは食べ物を目で飲み込む。カエルは目をぐっと押し込んでその力で餌を喉に押し込んでいる。つまり目が飲み込む装置になっている。冬に凍っても生き返るカエルもいる。一部のカエルには身体の半分以上凍っても春になると復活する。心臓も止まっているのに、もうゾンビ。